巨匠の騒乱は劉備を王者にと考える同志佐治の策謀だった。曹操の留守を預かる将らはこれを鎮圧、事態を収束させる。またこの時騒乱に連なった者らは曹丕の手により処断された。結果曹丕の内部は粛清され、その体制はより盤石となった。一方曹操は逃げる劉備を追い幼州を西へと進む。時を同じくして領州の地に割拠する軍閥が反曹を掲げ連合。これに組みするのを拒んだ報徳王位が曹操のもとへと参じてきた。そして建業を出て半月、曹操は慶州南軍の地で劉備に追いついた。劉備を討ち乱世を終えるため閣下はその英知をほとばしらせる。追撃の軍に合流した報徳王位も閃光を立てんと闘志を燃やす。列迫の追撃は南軍に劉備の命運を立てるか。王黎明、死の本分を全うしよう。これは勘だけどな。敵は道中の橋ででかい手を打ってくるぜ。まあ信じる信じないはそっち次第けど、覚えておいて損はないんじゃないの。いやはや追撃戦とは、逃げる相手を追いかけるとは難しいです。ですが私は前に出るしかない男、劉備に手が届くまで突き進むのみです。敵はこちらの足を止めに来るはず。おそらく諸葛亮の策が待っているだろうね。実は少し楽しみでもあるんだ。彼の策を破るのは面白そうだからね。ギズギズしてる場合じゃねえな。さて人暴れしてくるとすっか。劉備に逃げられては面倒。でもあちらにも策がありそう。益州を制し南を制し早く勢力。私の本当の戦はそこにある。敵の軍師は諸葛亮、悪辣な計には注意を払わねばならん。劉備もこの乱世で逃げ足が速くなったな。わしが権利を落とす間にここまで来るとは。おそらく奴は益州の劉将を頼むはず。いやあるいはその地を奪う気か。いずれにせよ奴の益州入りは阻止する。かの地の点検奴に利させはせん。行くぞ。敵の策に警戒しつつ速やかに追撃する。ここで曹操に打たれるわけにはいかん。なんとしても皆のもとへ逃げ合わせる。サドン、狙うはサドン。劉備の国ただ一つ、サドンを死ぬで切り伏せい。うっうっ、締まりだ。劉備を逃がすは抗議に抗い続ける。今ここでその命脈を断つ。曹操様、劉備は南軍の城を通過した模様です。
させてもらおうか。ハート、死の道とはすなわち生だ。この調子で励むといい。どうかご無事で。兄者が逃げ切るまでここは通さねえぜ。おめえら覚悟しやがれ。今皆かかれ。奴らを劉備様のもとへ行かせるな。真道へと進もん。長姫、羨ましいほどの武勇よ。このままでは劉備の背を見せるんだ。死の魂、わしに任せてくだせ。なやつ、わしが一発で持ちてみせます。天狗お任せいたした。我々はあの橋から劉備を追うべき。しまいだ。よくやった。その働き覚えてる。しまいだ。ものだね。見ているだけで楽しくなってくる。あらあら、どんどん切られ。絶対ここは通さねえぜ。劉備が逃走陣に跳ね橋を上げた模様。崖上からの追撃は不可能です。劉備が無駄な甘きを竹下の道から進む。そう、お見事。もう兄者は大丈夫だろうな。ならこんなところはさっさとずらかるぜ。行くぞ。
追い知るがよい。敵の兵士はあの諸葛亮だ。子供が何かしかしてどどん。例えば兵器を置くのにちょうどいい感じだ。来たらみんなまとめて射抜いてやる。兵器なのに止められます。すべて打ち砕き、大へと死の魂。よくやった。この働き覚えておく。少しお役に立てたぞ。あなたのおかげで助かったよ。あとでお礼をさせてもらおう。ドドン。報告、障害物で道を塞がれました。これでは劉備を追えません。どこまでもあがきおる。注意を探れ。必ずあるはずだ。しまいだ。関羽、劉備と合流する算段がある。なるほど。他に道はあると考えるのか。報告、劉備は依然崖の上を逃走中。あと少しで逃げ切られてしまいます。しまいだ。の合流を待つか。励むといい。その首捕らえ受ける。いざ行くぞ。この橋で合流する算段であったか。
進む。トラセンちゃん、前へ。何としても敵の足を止めるのです。龍一、一と進む。龍一殿には指一本触れさせん。覚悟せよ、死の魂。よくやった。その働き覚えておけ。お主こそ真の三国武将よ。しまいだ。ここで引いていただきましょう。行くぞ。素晴らしい身のこなしですね。参考になります。行くぞ。楽しくなってくる。いざ、この長州と勝負してもらおう。俺様が相手だ。覚悟しやがれ。行くぞ。そろそろ俺もずらかるぜ。ここ
で倒れるわけにはいかぬ。兄者と合流せねば。劉備は白帝城と言っていたか。ならばそこで奴と雌雄を決しようぞ。敵も次こそは決戦の域で来よう。ならばそれがしの全力をもって対されば。